グランブルードガスコーニュは、フランスのミディ地方原産のセントハウンド犬種の一つで、ある。別名は、グランブルードガスコーニハウンド、グラン、ブルーガスコーニュ、グレートブルードガスコーニハウンドなど。グランブルードガスコーニフランス原産のセントハウンドの中では最も古くから存在するものの一つで、グランシャンクーランという古代犬種とスペインの古代、セントハウンド犬種である、ガリアハウンド、および、 フェニキア人がもたらしたセントハウンドの後輩によって誕生したと言われている。主に狼を狩ることを専門として用いられたが、狼の減少、禁了後はイノシシや鹿の漁を行うようになった。しかし、近年はイノシシも減少してきているため、鹿だけでなくのウサギやキツネといった小型獣も狩るようになりつつある。パックで獲物の匂いを追跡、発見して自ら仕留める。 ちなみに、原産地である南仏は、気温が高く、小型銃の狩りの際には、かなりエネルギーをセーブして、狩猟を行う必要があった。この問題は近年克服され、今日は、以前よりも、精神的に強く、体力のある犬種に改良されている。中世の時代は、他の国でもかなり知名度が高く、16世紀にはアンリ4世が、本種のパックを所持して狼狩りを行ったことで、 より知名度が上昇した。本種はアメリカ開拓の際、極初期から移民と共にその地へ渡った犬としても知られている。本種や他のフランスイギリス原産のセントハウンド犬種と共に、現地独自の両犬種、ツリーイングドッグの作出にも大きく関わった。現在も治療犬として、フランスでは多く飼育されている。ペットや小ドッグとしても飼われているが、 原産国外ではほとんど飼育されていない。がっしりとした体つきをした骨太のセントハウンドである。頭部は大きめで、マズルは短く先細り、ストップは浅い。足は長めで、足や首は太い。耳は長めの垂れ耳、尾は飾り毛のない垂れを。コートはスムースコートだが寒さには強い。毛色はブルーローンをベースとして、ブラックのブッチとマーキング。 そして目の上やマズル、胸部、足先などに、単のマーキングが入ったもの。体高62から72センチメートル、体重32から35センチメートルの、大型犬で、性格は優しく従順で勇敢。外交的だが、中には少し内気な犬もいる。親しみやすい性質で人懐っこいが、それでもあまりペットには向いていないのは、体が大きいことや吠え声がよく通ること。 運動量が莫大なことなどのためである。かかりやすい病気は、大型犬にありがちな股関節形成不全や異年点などがある。本州の単足版犬種。12世紀に誕生した犬種で、グランブルードがスコーニュのから生まれる、単足個体をもとに作出された。本州の小型版犬種。1500年代にグランブルードがスコーニュを、小型、重量用に小型化させ、 より扱いやすい性格に改良したもの。ラフコートの犬種、1700年代にプティブルードがスコーニュにラフコートのセントハウンドを掛け合わせてたもの。ありがとうございます。